ください。今、世間を騒がせている男、渋谷博人とは、一体何者なのでしょうか。今回はこの渋谷に関して見ていこうかなと思います。渋谷は、東京都豊島区の一般家庭に生まれ、少年時代はおとなしく、優しい人物だったそうです。ただ、スポーツが苦手で、ネクラに見えた渋谷はいじめのターゲットにされ、楽しくない学生生活を送りました。奥手でおとなしかった渋谷は、女性との関係はまるでなく、そのまま大学を卒業します。卒業後は建築関係の仕事をしたり、臨床検査会社で7年ほど働きました。そして1974年に結婚し、幸せな時間を過ごします。ただ、人付き合いが苦手だった渋谷は、長年勤めていた営業職を辞め、運送業を始めますが、腰を痛めて辞めました。そんな中、1999年には、妻が新興宗教にはまり、離婚してしまいます。ここから渋谷は人が変わります。この離婚を皮切りに、ヒロハウス、なるものを作り、ハーレム計画を立てます。渋谷は、男だったらこれまで夢に見ていた生活を実現しよう、と占い師を始めて、女子として3人の女性と共同生活を始めました。ただ、渋谷は占いに関しては全くわからず、本を読んでも理解できなかったようです。つまり、渋谷は占いを女性を集める道具として利用していたのです。渋谷は女性に対して、私は自衛隊幹部で、周りにはスパイがいるから、ここを出ていけば命が危ない、いや、私の言うことを聞かないと、工場で認知にされるぞ、ここを出たら病気になるぞ、などの占いをしました。もはや、占いというより脅しに聞こえます。家はカーテンを閉め、黒い頭巾をかむり、水晶玉をテーブルに置き、占いの際は他の女性が占いを受ける女性の悩みを聞き出して伝えていたため、占いは当たるという仕組みでした。こうしてマインドコントロールをしてハーレムを形成していきました。成功率は7割くらいだったそうです。渋谷は、私は宇宙人にインプラントされているから不思議な力がある、と周りに話していました。占いを見事に当てられた女性は、渋谷のマインドコントロールにハマってしまい、占いの最中に、霊がついている、と不安をあふり、無理やり共同生活を送るように強要していました。これは、モテる呪文、だそうです。はじめは、女性たちはギクシャクしていたようですが、5人を超えたあたりで結束していきました。そして、短期間に結婚と離婚を繰り返して、女性に渋谷という名字と土地を均等に分け与え、信頼関係を築いていました。しかし、今から17年前に、20歳の女性に共同生活に加わるように迫りましたが、女性側から拒否して、生活の実態がバレて逮捕されました。そして、今回で2回目の逮捕となりました。1回目の逮捕後、渋谷は、女性たちには実家に戻ってもらい、私は一人で生活する、と豪語しましたが、渋谷の生活はまるで変わることがなく、今回の逮捕に至りました。逮捕のきっかけは、10代の女性を占いと称して自宅へ招き、UFO などの映像を何時間も見せながら、あなたは宇宙人にさらわれて皮を剥がされる。私と性交すれば遺伝子が書き換わり、助かる、と行為を強要してきました。そして渋谷と元嫁の千秋が逮捕されて今に至るということです。逮捕時に催涙スプレーを捜査員に吹きかけて応戦したのも印象深いですね。ちなみに渋谷は働かず、女性たちが働いていました。朝になると、5人くらいの女性たちが自転車に乗って仕事に行き、残りの女性たちは家事を担当しており、一家で役割分担がされていました。ただ、渋谷は近隣とのトラブルはなく、ダンディに見えていたそうです。地域の清掃活動にも女性たちと参加したりしており、いつも笑顔でミステリアスに見え、悪い印象はないという声もありました。中には、やはり気味悪がる人もいました。では、なぜ女性たちは渋谷を信頼して、彼の元から離れないのでしょうか。渋谷は全員とは結婚できないため、結婚、離婚を繰り返しました。これこそ秘策だったのかもしれません。まず結婚をして、渋谷の名字を与えました。そして渋谷は女性全員に均等に土地を分配しています。これにより、私は渋谷に信頼されているのだ、と思わせたんじゃないかと思います。普通は離婚したら揉めるものですが、渋谷はみんなを平等に扱いました。誰かを特別扱いせずに平等に愛する姿勢を見せることにより、マインドコントロールはさらに強く作用したのではないのかと考えます。そしてもう一つの要因は、普通なら考えられない、占い、です。渋谷は見事に女性たちの悩みを言い当てました。イカ様ではありますが、悩める人からしたら衝撃だったはずです。そこに追い打ちのように、宇宙人だの、霊が取り付いているだの、スパイがいるだのと言われたら、占いの結果に従うしかなくなるのではないのでしょうか。心の弱った人に、隙を見てありえない解決策を出す。
渋谷と一緒にいたら問題は解決されるとマインドコントロールをすることにより誰も渋谷から離れようとしなかったのではないでしょうか。現状まだ事件の全体図が分かったわけではないため、これからのニュースを待ちたいと思います。ではここまでご視聴いただきありがとうございました。ではまた。